ということで、改めまして、ドラゴンです。はい、マリリンです。こんにちは。こんにちは。異色、異色すぎて。異色なんです。異色だけど、僕もこうなってるんで、もういや、本当にもうよく分からなくなってるんですけど。ちなみにですね、これね、はい、実は、はい、失敗作なんですよね。いや失敗じゃないです。僕からしたらすごく素敵な出来だと思ってるんですよ。でもまあね、満足でちょっといかなかったらしいんですよ。そうなんですよ。後日もう一丁取り直し、そうしたのが今回上がってる感じですね。そうですね。で今回は、はい、まあもうここにあるんですけど、マリリンさんお手製の、はい、チャーハン。そうですね、メガ盛りチャーシュー、豚肉、丼。チャーシュー、豚肉、チャーシューと豚肉買うとんすけど、紅生姜とかじゃないですけど、紅生姜丼です。紅生姜丼、はい、丼でもないですか。山盛りチャーハン、メガ盛りチャーハンです、はい、メガ盛りチャーハンです、はい、なんかちょっとこういうの作るの憧れてたんで、結構その話聞いたりするんですよね。これ一回作ってみたい、でも食べれないよねっていう。そうそうそうなんですよね。初めて作りました、こんな量。もう二度と作ることないじゃないですか。まだ作りに行きますね。あ、わかりました。だいたいこれで重量4キロちょっとぐらい。結構重たいですもん。だって結構重いですよね、うん、本当にちっちゃい赤ちゃんぐらいの重さがありますね。うん、赤ちゃんぐらいですね。じゃあ早速食べていきましょう。はい、じゃあいただきます。いただきます。え、ちょっと待って、そのまま行く。え、そのまま行く人初めて見たんですけど。私は、はい、よいしょ。いや、そりゃそうです。私じゃあ煮卵と、うわ、なんかもうさ、盛り上げ、これめっちゃ詰めたじゃないですか、いっぱい。めっちゃ詰めてますね。だから、うん、もちもちチャーハンになってる。かなりしっとりしてますね。いただきます。あ、なんか下変わってきた。そうなんです。唐揚げめっちゃ詰め込みましたから。おかしいですけどね。唐揚げめっちゃ入れました。味どうですか。うん、ちょうどいい。結構なんかいつもより調味料使うんで、はい、だいぶ塩辛いんじゃないかなと思ったら、多分意外と食べ物自体をお米の量とか結構量多く入れてるんで。ああ、なるほど。そう、わ、いただきます。あ、おいしい。ニンニクうまっ。おいしい、うん、あ、ニンニクが効いてますね。結構入れましたよ。結構ニンニク1個入れましたよね。1個入れたのかな。まるまる1つ入れてますね。えぐいですよ。出してもらっていいですか。ぜひ。チャーハンと一緒に。ぜひ。よいしょ。あ、すごっ。めっちゃ脂身がすごい美味しそう。なんちゅう見方してるんですか。レシピとかあるんですか。いや、もう普通に、あ、でもなんか角煮作るときに煮汁を私先作るんですよ。うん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 。煮汁の作り方が、生姜をこのでっかいこれぐらいの丸、はいはい、生生姜を丸々ぶっ込むんですよ。あー、すっと、いや、もうそのまんま、そのまんまボンって何個、2つ3つぐらいに分けて切ってボンって入れて、うんうん、で、そっからのネギ、白ネギあるじゃないですか、はいはいはい、あれの青い部分、うんうんうん、あれみんな捨てるじゃないですか。あそこの部分をうまみに変えるために中に一緒に入れて、ニンニクちょっと入れて、なるほど、煮込みました。すごい、めっちゃなんか味に深みがあるんですよ、これ。あ、よかったです。美味しい。あ、チャーハンと一緒に食べる。うん、うん、一口でいくのすごいな。いや、煮たの。これも、でも、そうなんですけど、ちょっと今日作ったばっかなんで、味めっちゃ薄いんで、角煮と一緒に食べて。全然味しないですよ、ほとんど味しない。あ、ほんのり。
ほんのり入ってますよ。めっちゃ数時間前に、3時間前に作ったばっかなんで、うん、お腹いっぱい。え試食みたいな量食べてませんでしたよ、今。いや、多分でもご飯も1杯分ぐらいは食べてますよ。ほんとだった。無理はしないでくださいね。はい、あ、そう、ちょっとここに、あれ、なんかまた新しいのはこんにちはの貼ってますけどいただいてください、ぜひ。よいしょ。あれ、今度餃子出てきたんですけど、餃子聞いてないんですけど、餃子入れ込みました。あれ、ご飯と合うじゃないですか、餃子って。あ、間違いないですね。でも、押しつぶされてますねプレスされてましたね、完全にうん。でも中華料理屋でこうみんなの好きなものを全部詰め込んだような、うん、一品ですよね、うん、単純に私が好きなものを入れただけなんですよ、本当に。普段あんま食べないんで、やっぱ食べたいって思うものを入れちゃいますね。あの、多分すごくこう意識の高い方だと思ってるんです、マリンさんで、うん、普段、まあ、僕らって頭がちょっとあれなんで、食生活があれじゃないですか、なんか美容系の方々って食生活ってどんな感じなのかな、結構気になってて。え、でもそれぞれ違いますね。私は一応ライザップに行ってるんですよ。あ、そうなんですかでもたまには全然大丈夫です。でも普段は、写真見ると多分えってなると思います。多分ドラップさん一口で多分終わるような量かも。なんかその話聞いた話とかテレビの受け売りとかだと、その糖質を取らなかったら基本的には何食べても大丈夫って。いや、そんなことないですよ。糖質は取らないとダメですもん。あ、筋肉をつけるために。そうです。結局糖質ってエネルギーに、うん、そうですね、変わりやすかったり、こう筋肉パワーが出るので。あ、そうなんですね。食べないと体がね、持たないです。ライザップ買ってるってすごいですよね。意識めっちゃ高いじゃないですか。ちょっと見た目汚いんですけど、こんなんとかです。あー、なるほど。もうめっちゃ少ないですよ。ほんとあのバイキングの3周目みたいな感じですね表現の仕方よこんなんとかな、多くて。あー、美味しそう。めっちゃ適当ね、適当に送って、写真撮って送るだけのやつなんで今。あ、紅しょうが欲しい。はい、わかりました。すいません。送るんですよね、写真とか食べたものを。そうなんです。これどうするんですか。でもこれは大丈夫です、今日食べますって言ってるんで。これちょっと送ればいいじゃないですかこれ何めっちゃ切れられる当分食事抑えてください。これ、チャーシューもらっていいですか。はい、いっちゃってください。めっちゃ美味しいやばい、チャーシュー乗ってるところの油の量えぐいですね、テカリがすごい。私、普段お米あんま食べないんで。あ、そうなんですか。でも、めっちゃ好きなんですよ、食べるの。はいはいはい。本当は、いや、普段糖質とか取るときは何で取ってるんですか。干し芋とか、GI 値低い、太りにくい干し芋とか、玄米とか、オートミールとかですね。あとはまあ野菜の糖質。結構根菜類だけでも全部いっちゃいますもんね。あ、ニンニク当たりました。美味しいけど、次の日臭いやつや口女性ってニンニクとかも気にしないといけないですよね。YouTuber 気にしなくていいですよ。あ、そうですか。あと味が濃いからめっちゃ喉乾く。うん、多分お腹いっぱいだから濃く感じてるね。ん？あ、そうなんですか。結構お腹いっぱいになってくると味濃くな感じてきたりとか。あ、そうなんや。回転寿司とかでこう経験したことないですよ。食べてて、だんだんなんか、今日魚臭いかなみたいな。あ、でも、吸って気持ち悪くなってやめちゃうっていうのはある。あるじゃないですか。うん、でもその感覚がもう、しょっぱいとかどんどんこう洗礼されてきてるんで。あ、そうなんや。え、じゃあやっぱりそのあれなんかな、食べたくないっていう方向性に持ってかれちゃうというか。頭をそっちに持ってって。
面白い。僕らはそれをいかに感じないようにするかのを騙す。なるほどね。じゃあ味薄い方がいいんですか、食べ物的に。薄い方がでも量は食べやすいですよね。お忙しい方。いやいや、そんなことないですよ、うん、でもなんか違う、砂糖のとかえ、行くんですかツアー、やばー詰めないでくださいすごい、なんか私、食べてる人のみんなめっちゃ好きなんですよ。あ、そうですか。で、パスタとかもそうなんですけど、口にめっちゃみんな入れるじゃないですか。でそれをゴクンって飲み込む瞬間好きなんですよ。どんなフェチですか？なんかあの食べ物とか、うんうん、この食堂に詰まる感じ、あ、なんか気持ちくないですか？なんかちょっとわかります。わかります。なんかそれを見るのが好きなんですよ。おにぎりとかパンとか食べた時に、はいはいはい、でこう飲み込んでこう流れてく感じ、その大きいのをこう食べてるっていう感じのを。大食いの人は見てて感じれるんですよ、こっちで。あー、ちょっとわかります。そう、それがめっちゃ好きなんです、私。なるほどえ、わかります？理解に苦しむという顔をあっちではしててでも、主人はそれ理解してくれるんです。めっちゃわかるみたいな。あ、わかる。そう、だから大食いみんな大好きなんです、私たち。理解あるご主人です。そうなんです。いや、でもたまたまね、それぐらいですよ、会うの。え？趣味とか会うの全然合わないんですけど、なんかそういうところはすごく合ってて、ちょっとあの失礼かもしれないですけど、どうやってうまくいったんですか？なんか夫婦って一緒のも楽しいと思うんですけど、はい、なんかまた違うからお互い刺激的で面白いっていうのもあります。価値観が違う方が、そうそう、違う方が、あ、なるほど。それはまた面白いなって思う部分あるし、向こうもそういうのもあるから、うんうん、まあ、もちろん喧嘩することもありますけど、でもなんかこうパッとした時、え、これ一緒やみたいな、好きなの一緒やってなったらやっぱ嬉しいですよね。嬉しいですよね。だからいつも寝る前一緒に大食い見たりとか、音フェチの大食い見たりとかしてます。なるほどなるほど。そう、僕はまだ結婚してないんで、はい、なんかそういう話聞くとなんか、あ、いいなと思いますね。いいですよ。え、どうがいいです？大食いの奥さんがいいですか？どっちがいいです？いや大食いじゃなくていいんじゃないですか食費やばそうですね。ちょっと食べれそうです。あ、食べれそうです。ちょっと休憩できたんで。あ、わかります。食べていいですか？はい。私煮込むの早いんですよ。早いですよね、うん、意外と食べるスピード早いなと思いながら僕あれ遅いなって思って、2、3口で飲み込んじゃうんですよね。2、3回で飲み込む2、3口飲み込む。1回で2、3口詰め込んでから飲むんですよみたいなお好きにどうぞってなっちゃいますけど、大丈夫ですか？冷静突っ込んでますけど、見てください、この状態ですからね。もう見られました。あ、もう見られてるんですね視聴者違和感バレバレですからね全然見慣れました。もうその顔がドラコさんっていうイメージです。やめてください。すいません。あー、面白い。私絶対早食いやったら勝てますね。そう、今からちょっと一杯入れて、どっち早く食べれるかやりません？あ、いいですよ。ついですか？唐突に何を言い出すのかなって。なんか私早食い本当得意なんですよ。苦手ですか？めっちゃ苦手なんですよ、早食い。え？あれめっちゃ苦手。苦手ですか？めっちゃ苦手ね。なんで今あっち向いたんですか？いや、ちょっと一回食べるのにちょっと30回噛まないとダメだったらお母さんが怒られるんで。ああ、そうなんや。喉詰めちゃうから。うん。早食いマジで絶対いけると思うな。十分早いですけどね。怖い、詰めへん。どれぐらいいきます？一口をじゃあどれだけ早く飲み込めるか。じゃあどの一口にします？どの一口にします？あ、あれじゃん、餃子1個とかにしません？あ、
ね、それ5組でいけますよ。いけます。餃子1個あったら多分量が一緒だからいい勝負になるんで、僕勝てるかもしれない。じゃあどう、用意スタート。あ、じゃあ用意スタートって言ってもらっていいですか。どの距離からいきます。用意スタート。悟空に行けるって言ったじゃないですか。悟空に行けますよって言ってましたよ。よっ。あ、無理しないで、水飲んでくれる。え、やば。え、すごくないですか。ダメですよ、無理したら。なんか身の突っ張り半端ないみたいな。食べた。完食しました。ありがとうございました。じゃあ、ごちそうさまでした。ありがとうございました。ありがとうございます。じゃあ今日はマリンさんお手製の唐揚げ餃子入りメガ盛りチャーシュー。チャーハン投げ4キロぐらいをいただきました。マリンさんの動画の方についても概要欄とかあとこの辺にピッて出しておくんで、あのよかったら見てみてください。チェックしてみてください。はい、はい、これとはまた違った感じで多分、そうなんです、ね、これが見れるのかなと思ってたら全然違うのが多分出てくるんで、どういう感じになるかの楽しみにしてください。まあその理由は私の動画の方で説明してますので、はい、よろしくお願いします。じゃあまたお会いいたしましょう。ドラゴンでした。さよなら。さよなら。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様です。